こんにちは、羽生です。こんにちは、羽生。フィギエモンです。2023年12月。もう今年が終わりに近づいてきてますね。ちょっと一休みっていう感じのフィギエモンなんですが、ふと今年でフィギュアスケート生観戦から10周年じゃないっていうことに実は気づいちゃいました。すごい。自分ではフィギュアスケート生観戦デビューが遅かったなって思っているので、あれから10年も経ったと思うと、それなりに経験も蓄積してきているのかなっていうことを思ったりします。そこで今日はいつもとはちょっと違った生観戦とコスパという視点からお話ししてみたくなり、ポッドキャストでしています。わかんねえや。知らない？びっくりして。なるほどね。よかったら楽しんでください。お、先に言われちゃったよね。羽生選手にも新しい視点でお伝えできたらなって思いますので、最後まで皆さんぜひ楽しんでいってくださいね。 OK。 今日は7項目でお話ししていこうと思います。頑張る。1、羽生結弦選手10年間の観戦履歴、お、席とチケット料金を公開しちゃいます。2、会場の空気感とファンとの一体感を感じたのは。3、驚きの瞬間、羽生選手の新たな挑戦や技術の進化を感じたのは。4、羽生結弦選手出演していない生観戦歴。5、ファン同士の交流やコミュニティでコスパが良くなる。6、フィギュアスケート生観戦のコスパとは。7、一番コスパが良かった生観戦を発表。この7項目でいきます。よろしくお願いします。 OK。 では早速、1、羽生結弦選手10年間の観戦履歴をお話ししちゃいます。お待たせしました。お願いします。フィギエモンは2014年3月から2022年6月までの現役時代に生観戦したのが18回でした。2022年11月から2023年11月までプロ転向後の生観戦した数が現在17回になってます。そして合わせて35回の観戦歴です。2014年3月からということですので、今年で10年目を迎えます。ありがとうございました。一番最初の観戦が2014年3月26日水曜日、世界選手権公式練習、場所は埼玉スーパーアリーナの練習リンクでした。こちらが全席自由席で3500円。実はこれ一番前で見てます。はい。そして次の日、3月27日木曜日、同じ公式練習を見てるんですが、こちら全席自由で3500円でした。そして次に観戦したのが2014年4月12日土曜日の昼の部のスターズオンアイス東京公演。こちら会場が代々木第一体育館。そしてチケットの方がスタンド B で9000円でした。次に観戦したのが2015年4月16日の木曜日、世界国別対抗戦で、セレモニー、ダンス、男女ショートが行われた日でして、会場の方が代々木第一体育館でした。で、席の方がスタンド B で6500円でした。安いですよね。なんかね、意外と調べてみたら最初の方めちゃくちゃ安くてびっくりしてるんですが、次いきます。2017年4月20日木曜日、世界国別対抗戦。こちらも2年後ですね。セレモニーとダンス、男女のショートが開催された日で、同じ代々木第一体育館でした。で、席の方がスタンド C 席で3000円。わーおですね。3000円でした。そして次の日、金曜日ですね。ペアと男女のフリーが行われている日で、スタンド B 席の6500円という席になっております。そして
2017年4月23日日曜日、世界国別対抗戦のエキシビジョンですね。こちらスタンド C 席3000円で観戦しております。はい。 OK。 そしてちょっと間が空くんですが、2019年3月19日の火曜日、世界選手権、こちら埼玉スーパーアリーナの練習リンクですね。全席自由で3500円、こちらを観戦しております。これはね、結構並んでたので一番前とかは無理でしたね。はい。そして次の日、水曜日ですね。こちらの方はメインリンクの方で全席自由の3500円で観戦させていただきました。メインリンクの方なのでちょっと遠目という感じで、一番前でもなくですね、とにかく人気がある時でしたので、なかなか前に行けなかったっていう感じでした。はい。で、次に観戦したのが2021年4月18日の日曜日、世界国別対抗戦でした。エキシビジョンですね。で、こちら大阪のマルゼンインテックアリーナ大阪という会場で、現在のアスエアリーナ大阪という名前に変更になってるみたいなんですが、こちらでスタンド A 席で1万5000円で観戦しました。そして2021年12月23日の金曜日、全日本選手権男子公式練習アイスダンス女子ショートが行われている日なんですが、会場は埼玉スーパーアリーナでプレミアム席で1万8000円でした。最近ね、2万円台みたいな値段がすごく当たり前になってきてるので、プレミアム席で1万8000円ってちょっとね、目を疑っちゃったんですが、でもそうだったみたいです。はい。で、この日はね、男子で言うと公式練習だけ見たという感じでございます。 OK。 そして2021年12月24日の土曜日、全日本選手権の、男子公式練習とペアと男子ショートが行われて、同じ埼玉スーパーアリーナの会場で S 席1万6000円という感じでした。そして、2021年12月26日日曜日、全日本選手権ペア男子フリーが開催されている日で、同じ埼玉スーパーアリーナの会場で注釈 S 席で1万6000円でした。天地様の 4A を挑んだあの日でございます。そして次の日、月曜日ですね、メダリストオンアイスでプレミアム席で1万8000円っていう、この時はですね、前から4番目のショートのところの真ん中ら辺の席で見ることができました。そして2022年5月29日日曜日、ファンタジーオンアイス幕張公演最終日、会場が幕張イベントホールで、席の方がステージバック A 席で1万2000円ということでした。はい。この席ね、なかなか良かったんですよね。そして6月18日の神戸公演の2日目、会場がワールド記念ホールですね。こちら SS 席の2万2000円というロングの、真ん中ら辺のお席で結構見やすい感じで見ることができました。そしてその翌日19日の日曜日、神戸公演の最終日、ステージバック B 席を、その日に取れたっていう感じで8000円だったんですが、こちら見ることができました。そして2022年6月24日金曜日、ファンタジーオンアイス静岡公演、場所がエコパアリーナで、お席の方が SS 席の2万2000円。こちらですね、ショートサイドで前から4番目というお席でした。ショートなのでね、ちょっと間が空いてたんですけど、でもかなりいい席だなっていう印象でしたね。
OK。ここまでが現役18回になります。そしてチケット代をね、単純に合計しただけなんですが、ちょっと足してみました。16万1500円です。意外と行ってないっていうね。18回ですからね。はい。意外でした。はい。では次に、プロ転向後の観戦歴をお伝えしていきます。2022年11月4日土曜日、プロローグ横浜公演初日、会場がピア MM です。で、お席の方が2階後方立ち見で1万9000円で、私がいた席はロングサイドの真ん中に近い感じのところで、かなりよく見える最高の席でした。はい。そして次が2023年2月26日日曜日、ギフト。場所が東京ドームですね。こちら A 席で2万3100円というお席でした。A 席ではあるんですが、東京ドームってね、ちょっと特殊な感じの形をしていたので、とてもよく見えるお席だったなと思います。あの席で良かったです。そして次が2023年3月11日の土曜日、ロッテステラータ2日目です。こちら場所が積水ハイムスーパーアリーナで、お席がスタンド S 席2万円でした。こちらはロングサイドのちょっとステージ寄りの方のお席だったかなと思うんですけど、前に棚になるような壁があって、すごくね見やすかったですね。物を置けたりして良かったです。そして次の日、3月12日の日曜日、ロッテステラータ最終日を観戦することができました。こちらですね、一般の早い者勝ちのチケットを取ることができたんですが、注釈付きの S 席2万円でした。これね、かなりステージの横っていう感じで、内村選手の体操がめちゃくちゃよく見えて、前日がね反対側のロングサイドだったんですよね。だから、めちゃめちゃいい感じの席だなと思ったのを覚えてます。そして2023年4月6日木曜日、スターズオンアイス横浜公演初日、会場が横浜アリーナですね。こちらのビギナーズシート7000円で観戦しました。ほぼ一番後ろっていう感じのお席だったんですけど、横浜アリーナ意外と見えるじゃんっていうのをこの時思ったのを覚えてます。そして次の日、横浜公演2日目ですね。この日はアリーナ SS 席の2万3000円。お席の方が前から3番目になるのかな。なんですが、前から2列目までが1つ区切られてて、でちょっと通路みたいなものが大きくあって、その一番前みたいな感じのお席でしたので、なんか一番前感はちょっとあって、かなり近かったですね。素晴らしかったです、アシュラちゃん。はい。で、2023年4月8日土曜日、次の日ですね、3日目の横浜公演なんですが、スタンド B 席8000円で、結構上の方の席だったんですが、いつか終わる夢、これを全体的に見ることができた素晴らしい日でした。そしてその次の日、4月9日の日曜日、最終日ですね。この日はスタンド S 席1万9000円ということで、ロングサイドのちょっと右側みたいな、ステージが左側に見えるっていうようなお席だったんですけど、なんか普通な感じのお席だったなっていうのを覚えてます。遠からず近からずみたいな、そして次が2023年5月26日の金曜日、ファンタジーオンアイス幕張公演初日です。この日が SS 席の2万2000円でした。会場が幕張イベントホールです。はい、幕張イベントホール2回目ですね。
ちょっといい席という感じでしたね。そして5月28日日曜日、幕張公演の最終日ですね。この日はステージバック S が取れました。で、16,000円ということで、こちらもね、なかなかいい席でしたね。昨年、2022年にステージバック Sという名前じゃなくて A っていう名前だったんですけど、値段もちょっと上がってたんですが、それでもいい席だなっていう印象があります。そして次が2023年6月3日土曜日、ファンタジーオンアイス宮城公演2日目。場所が積水ハイムスーパーアリーナで、お席の方がスタンド S 席で16,000円です。そして次の日、宮城公演最終日。この日がスタンド SS 席の22,000円ということなんですが、なぜか私この公演あんまり覚えてなくて、なんでだろう。ライブ配信をしてないんですよね。だからかもしれないですなぜかあんまり記憶がない、不思議な公演ですね。そして6月23日金曜日、ファンタジーオンアイス神戸公演初日。この日が SS 席の22,000円。まあ近いよねみたいな感じの席だったんですが、翌日の24日土曜日の2日目、なんとアリーナ席25,000円なんですが、前から2番目でステージが左側にあって、めちゃくちゃ近いっていう、神戸公演で一番近かったっていうような席じゃないでしょうか。はい。そして翌日の25日日曜日もアリーナ席の25,000円なんですが、反対側のね、ステージが右側に見えるような感じで左端みたいなところでした。で、前から3番目みたいな、なかなかいい席ではあったんですけど、前日が2列目でなんか向こうの方が近かったなっていう印象があったので、なるほどと思いながら見てたんですが、お席的には広さはね、こっちの方がなぜかちょぴっと広かったっていうね、不思議な感じでした。そして次が2023年11月4日土曜日、リプレイ埼玉公演初日。会場が埼玉スーパーアリーナで、お席がアリーナ席で28,000円で、席がショートサイドの前から2番目の左側というようなお席でした。そして5日の日曜日が最終日ですね。この日が SS 席で25,000円で、ステージを左に見てロングサイドの真ん中ら辺のお席で、前から7番目というような感じのお席でした。 OK。で、これがプロになってから17回の内訳なんですが、合計の金額が34万100円という感じの金額になってまして、総合計が35回で、合計金額が50万1600円ということになってます。50万1600円って、いや10年ですからね。与えていただいた喜びとか楽しみとか、そういうものに比べればなんで安いんだろうと思ってしまいました。50万円ねえ、本当に本当に OK。 では次の項目に行きます。2、会場の空気感とファンとの一体感を感じたのはということなんですが、このトピックに関して何を持ってこようかなってちょっと考えた時にですね、やっぱり一番最初に頭に浮かんだのが、現在の私の一番最後の公演ですね。11月5日のリプレイ埼玉公演最終日。この日がですね、やっぱり一体感は一番感じたんじゃないかなというところはあります。やっぱり羽生選手の単独公演だと、ご自分のなんか気持ちとか言葉とかを出しやすいですし、
そういう意味で、一体感を感じやすいアイスショーだったっていうのはあるとは思うんですが、それに加えてやっぱり11月5日のプログラム内容を変えたアシュラちゃんに変えた時ですね、この前もライブ配信で言ったんですけど、その時の一体感っていうのがもうなんか感じたことがないぐらい、もうね、1万人以上会場で入っている中でそれがこう一体になってるっていうのは、過去一じゃないかなと思いました。はい。なんで昔よりも私たちにこう一体感をね感じさせてくれるような演技になってるんじゃないかなと思ってます。 OK。 3. 驚きの瞬間、羽生選手の新たな挑戦や技術の進化を感じたのは。そうですね、新たな挑戦や技術っていうのは、羽生選手のスケート人生にとって、特筆すべきポイントではないかなとは思うんですけど、そんな中でも技術の進化を感じたのはですね、2021年12月23日の金曜日、全日本選手権の男子公式練習、この日ですね。要は全日本選手権の初めて羽生選手が顔を見せた日です。なんかね、この日の羽生選手はとにかく今ではこう見せることがないぐらい厳しい顔をしてたし、もう心は内側に向いてて観客なんて全然見えてないみたいな感じの滑りだったんですけど、なんでそうやってたかっていうと 4A に挑んでたからなんですよね。で、必ず北京オリンピックで 4A を成功するんだっていう風にこの時は多分思ってて、もしかしたら全日本選手権で成功させてそのまま引退とかももしかしたら考えられたみたいなことをおっしゃってたと思うんですけど、そういうなんかギリギリのところを見せてやるみたいな、そういうのを感じた試合だったんですが、これ試合じゃないんですけどね、やっぱり一番最初にこう出てきた時に凄みっていうのをめちゃめちゃ感じたので、全日本選手権の公式練習っていうのを挙げさせていただきました。この日はね、たまたま撮ってて本当は行くつもりではなかったんですよ。なんですけど間違えて撮っちゃったっていうので、そういえば男子公式練習あるからそのままでいいよみたいな感じで行ったんですよね。本当にたまたまが重なって見ることができた本当に珠玉の時間という感じなので、本当にね、フィギュアモンの人生にもなんか感謝したいなと思います。 OK。 4. 羽生結弦選手出演していない生観戦歴。いや、私ね、今お話ししたのは35回っていうのは羽生選手が出てるものですね。なんですけど、それ以外にそんなに行ってないんじゃないかなと思ったら意外と行っててですね、全部で9回行ってました。意外と行ってんじゃんねそう、羽生選手の試合のチケットが取れないからしょうがなくなんかちょっと行ってたっていうところもあって、ご紹介します。2014年10月4日ジャパンオープン埼玉スーパーアリーナでやったものです。で、この試合はですね、村上佳菜子さんや宮原聡子さん、小塚隆人さん、村隆人さん、アシュリー・ワグナーさん、パトリック・チャンさん、ジェフリー・バトルさん、ハビエル・フェルナンデスさん、ゲストにエフゲニー・プルシェンコさんということで、意外とね、なんか今見るとすごいメンバーじゃんとか思うんですよねはい、結構楽しかったですね。で、これが B 席で9000円でした。で、同じ日のアイスショーカーニバル・オン・アイスにも行ってまして、この時が D 席の6000円でした。
2つ合わせて1万5,000円っていうね、かなり激安ですね。10年前はこんなに安かったんだねっていうところもありますよね。で、2015年の10月3日、同じ、1年後ですね、ジャパンオープンに行ってます。場所は埼玉スーパーアリーナで S 席で1万5,000円。この日はですね、浅田真央さんが復帰するっていう日で、とにかく、トリプルアクセルがすごい高くなっててびっくりしたっていうのが思い出にありますね。よかったですね。だから S 席とかこの時あんまり S 席とか取ってないんですけど、試合が好きだし S 席を取ったんだなと思いました。はい。で、同じ日のアイスショー、カーニバルオンアイスにも行ってまして、この時は B 席の8,000円ということでした。はい。そして2016年6月4日土曜日、ファンタジーオンアイス in 札幌ということで、場所は真駒内積水ハイムアイスアリーナ。席が SS 席の1万6,000円。いいところ取ったんだね。私 A 席ぐらいだったのかなと思ったら、今回ちょっとちゃんと調べたんですけど、SS 席取ってました。はい。羽生選手が出てたらなと本当に思ったんですが。そして2019年12月19日木曜日、全日本選手権女子ショートの日ですね。この日に、場所は代々木第一体育館なんですが、スタンド S 席として、実質上一番前みたいな席だったんですけど、結構いいところで1万2,000円でした。安っみたいな。羽生選手が出てたら激安すぎて泣いちゃうねみたいな、そんな席でした。でもね、意外と一番前は風が来てヒューヒューいって12月だし寒かったなっていうのを覚えてます。そして2021年4月27日火曜日、浅田真央サンクスツアー横浜公演千秋楽公演、これに行ってます。場所が横浜アリーナです。浅田真央さんや村隆人さん、今井遥さんなどが出演しているショーでした。これもね、村隆人さんが浅田真央さんのプログラムを滑ったりして、本当ね、号泣のサンクスツアーでしたね、私にとっては。で、この時はあんまり席種がなくて、アリーナ全席指定で 9,000 円という値段でした。確かにロングサイドでステージ左で真ん中ら辺だったような気がします。結構近かったなと思います。横浜アリーナって思ったより近いなっていうのがいつも言って思うことです。そして2021年 NHK 杯ですね。これ羽生選手が出れなかった試合ですね、怪我で。代々木第一体育館、スタンド A 席の 8,000 円ということで、あれこれ 8,000 円だったんだと思って本当にびっくりしちゃったんですけど、羽生選手が出てたら 8,000 円とかやばと思って人気が出るはずですよね。はい。そして2022年5月3日の祝日ですね。プリンスアイスワールドブランニューストーリー2、会場が後世新横浜スケートセンターですね。ドリームオンアイスをやる会場ですね。こちらで、荒川静香さんや本田武史さん、田中圭司さんなどが出演しているショーで、スタンド S 席で1万円でした。このプリンスアイスワールドはなかなかね、団体の演技っていうのがすごく多かったので、それなりに見応えがあって、個人の滑りと違う楽しさが味わえて、なかなか満足感が高い、そんなアイスショーだったのを覚えてます。そんな中でですね、5、ファン同士の交流やコミュニティでコスパが良くなるというトピックスなんですが、結局ですね、私一人で見たことも友達と見たこともいろんな人ですね見たことがあるんですけども、一人で見るのは見るのでじーっと見ることができるのでとてもいいんですが、結果的にコスパっていうことを考えると、やっぱり隣の席が誰だか分かんないっていうのがあるじゃないですか。なのでそのくじ運といいますか、そういうところにもよる
っていうのと、すごくいい人だったらめちゃめちゃ隣の人と話して楽しかったねみたいなんで終わった時もあるし、誰かと見た時は、休憩時間に弾丸トークをすることができるので、そういう楽しみがあったりしますよね。ですけど、2人で見たけど、それでも、反対側の席は知らない人ですよね。そうなるとどうしてもなんか微妙な人がいたりすることもあるので、気分が悪くなってしまってコスパが結果的に悪くなるっていうこともあって、結局コスパには人にも当てはまるというか、人も関係しているんだよと。その出演者じゃなくて席の周りの人ですね、そういうのも結構関係するっていうのがあります。 OK。 6、フィギュアスケート生観戦のコスパとは。結局ですね、今お話ししたファン同士の交流などでコスパが良くなるっていう話なんですけど、それに付随してですね、実際にかかった値段、チケット代や交通費、宿泊代、飲食代とかですね、この辺を考える人も多いと思います。なんですが、それに加えて席の見え方や席の広さですね。一番前の席の方がやっぱり前が開けてるので、荷物が置けたりとか足を伸ばせたりとか、そういう良さがあるので、くじ運みたいなものにはなってしまうんですが、やっぱりよしあしっていうのはありますよね。あとは普段会えない友人に会えたりします。ファン同士の語らいみたいなものができるので、そういう良さもありますよね。ただこのコスパで一番大切なものっていうのは、日常では味わえない高揚感、これがどれだけ感情が動く幅が大きかったのかっていうのが大事なんじゃないかなと思ってます。後から思い返すとですね、やっぱり感情が大きく動いたものを思い出しますよね。皆さんそうだと思います。それが結局行ってよかったっていう気持ちになるし、それがコスパにつながるということになると思います。なんでフィギュアスケート羽生選手の演技を実際に見に行くのかっていうと、学校に行ったり、会社に行ったりするだけでは到底味わえない幻想的な世界というか、考えられない世界、そういうのを、求めて買っている、そういうところがあるんじゃないかなってフィギュアモンは思いました。でそんな中でですね、合計生観戦しているのが44回なんですけど、フィギュアモン、この中で一番安い生観戦っていうのがですね、2017年の4月20日の世界国別対抗戦と23日の同じ世界国別対抗戦ですね、男子ショートとエキシビジョン、このスタンド C 席の3000円っていうのが、事実上チケット代としては一番安い席でした。で一番高い生観戦の席の料金ですね、これが11月4日のリプレイ埼玉公演の初日アリーナ席の28,000円ということで、生観戦で3000円から28,000円までのチケットの幅があるということになります。このチケット代っていうのはシステム料とかを含んでませんので、本当の事実上というわけではないんですけれども、こんな感じの差があります。で、実際にですね、いろんな料金、宿泊費がかかったかかってないとか、そういうもろもろの細かいところを足して、一番安かった観戦っていうのが2014年3月26日の世界選手権の公式練習ですね。これが3500円なんですが、埼玉スーパーアリーナでやったということで、一番安く済んでます。
で翌日の公式練習も一番安い3500円ということです。で、事実上一番高い生観戦っていうのがですね、2022年6月18日土曜日のファンタジーオンアイス神戸公演2日目。これ実はですね、ツアーで行ってるんですよね。SS 席の22,000円という値段ではあるんですが、ツアー代がだいたい8万円ぐらいでした。で、そのツアーについてるホテルと、新幹線をですね、使わなかったっていう使えなかったですかね、正直な話。そのホテルが遠すぎてちょっとスケジュール的に無理っていう感じだったんで、ベッドホテルを取りました。で、新幹線も次の日が当たってしまったので、乗れなくなり、新幹線を帰りのチケットですね取る羽目になり、結局12万円ほどかかっています。これが一番高い観戦ではないかなと思います。はい。では最後7、一番コスパが良かった生観戦を発表ということで、コスパっていろいろあるので、チケット代だけでは測れないっていうところはありますよね。で、どの席だったのかとか、見やすかったのかとか、いろいろあると思うんですけど、私はですね、一番前に近いぐらいの席で見た2つが、実はありまして、リプレイの初日公演アリーナ席28,000円ですね。これ、ほぼ一番前で見たっていう風な感じで計算しますと、あれ大体120分だったと思うんですよ。そうすると、羽生選手がずっと出ていたので、1分間233円ということになります。チケット料金で割っただけですけどね。はい。安いですよね。1分間233円。安っと思いました。コスパ高いですよね。はい。で、もう一つですね、世界選手権の公式練習2014年ですね、一番最初に見たこの公式練習が一番前で見てるんですが、これがですね3500円で30分出てたので、1分間なんと117円で羽生選手が見れたということで、そうですね、お金だけでは測れはしないんですが、一番前に近いところで見た値段をこうやって1分間いくらみたいに計算すると、やっぱり一番最初にフィギュアモンが観戦した2014年3月26日の世界選手権の公式練習、これが一番コスパが良かったんじゃないかなという結論に至りました。はい。コスパだからね、一番印象に残ってたとか、一番心が動かされたとか言ったらまた別の話にはなるんですけど、こうやって値段が1分間117円って出ますのでそれは安いでしょという感じで皆さん感じていただけるんじゃないかなと思います。はい。ということで、今日はフィギュアスケート生観戦でコスパ最高なのは、一番最初に観戦した世界選手権の公式練習でした。はい。いろんな要素があるので、とにかくコスパだけっていう風に皆さん思ってくださいね。はい。でも本当に一番前に近いところで見れたので印象に残ってるので、本当に昨日のことのように実は思い出すことができます。遠くから見る良さっていうのももちろんあるかなって思うんですけど、前の方で見た時の記憶っていうのは本当に濃いもので、何にも変え難いなっていうところを、この10年間フィギュアスケートを観戦してみて思うところです。はい。では皆さん、またお会いしましょう。フィギュアモンでした。さようなら。こんにちは、羽生。フィギュアモンです。フィギュアモンは
フィギュアスケートの羽生結弦選手のファンチャンネル、フィギュエモンの地球儀を運営しています。動画やライブ配信をぜひ楽しんでくださいね。